皆さんこんにちは、エアジャパンです。今回はボーディングミュージックができた背景をお見せします。それではご覧ください。エアジャパンのボーディングミュージックは東京芸術大学との産学連携プロジェクトから生まれた作品です。2022年の秋、東京芸術大学のホームページ上で学生と卒業生を対象に公募が実施されました。多くの学生が各々の持てる才能を発揮し、魅力ある多くの楽曲の応募がありました。本日はボーディングミュージックの最終選考会の当日です。選考委員にはエアジャパンと東京芸術大学連携の審査体制が組まれています。緊張した面持ちで、エアジャパンからは峰口社長と音大出身の CA 小高さんが会場に入ってきます。東京芸術大学からは審査委員長の佐野副学長をはじめ、鈴木先生、藤原先生、新井先生に審査員として入っていただきました。実際の審査映像はお見せできませんが、結果、多くの洗練された楽曲の中からほぼ満場一致で一つの楽曲が選ばれることとなりました。東京芸術大学修士課程作曲専攻の冷水ノエルさんの作品が選ばれました。応募段階では冷水さんが打ち込みにより一人で作曲した音楽に命が吹き込まれた瞬間、それぞれの演奏家たちがプロフェッショナルな感性で違和感を調整し、無機的な音楽を有機的に変えた瞬間です。そうですね、まあ、日本という部分もありますし、あとはエアですね、風とかですね、まあ、ウィンドであったりとか、まあ、空気であったりとか、まあ、そういったものがこの尺八の音から表現できればというふうに思っておりました。そうですね、最初の一音がおことなので、もうその音でもうすぐにおことが鳴って尺八が鳴って、もう日本っていう、そのこう日本のこう何て言うのかな、要素を一番こう音色で表現するっていうところで、とても良かったんじゃないでしょうか。そうですね、こういう和楽器とのアンサンブルともなかなか珍しい今回編成でしたので、我々演奏者も実際音になるとどういう感じになるのかなっていうのがすごく興味があって、すごく素晴らしい音楽ができたかなと思っています。この曲結構ピアノがリズムを刻んでいるとか、まあ、全体を割とこう運んでいく、音楽を運んでいく役目だったりするので、まあ、弦楽とのアンサンブルとか琴とのアンサンブル、そして尺八とのアンサンブル、まあ、全てにこう絡み合っている重要な要素だったので、まあ、楽しく、そして音楽を停滞させずに進めたらなと思いながら演奏しました。
プレイバックを聞いてよくこの曲の良さがすごく分かったんですけど、やっぱりこう尺八したことがあって日本の雰囲気も交えつつ、こう聞いているときは本当に空の旅をしている、本当に飛行機に乗っているかのようなあの音楽で、本当に演奏してて楽しかったです。ね、空の上でねこれ聞けたらいいけどね、いつの日か楽しみにしてます。日本ならではの楽器と共演できるすごいいい機会だったので新鮮でした。でもなかなかないこの編成 ですごくあの飛行機の窓の中から見える雲の上の風景とかがすごい思い描けるようないい曲だったのですごく楽しかったです。やっぱり和楽器と洋楽器のコラボっていうのはなかなか普段経験できない作品で、やはりとても爽やかでこれからの旅が楽しみになるような作品に参加できたことはとても嬉しく思います。そうですね、泉さんとちょっと多少似てるところがあるんですけれども、とてもやっぱりそれこそ和楽器と洋楽器っていうのはとてもこう一緒に共演することっていうのもあまりない楽器ですので、とてもこう弾いていて新鮮に感じましたし、それこそ離陸するときに流れる音楽だと思うので、こう清々しく旅行できるように演奏できればなと思って演奏しました。和楽器とのコラボでとても新鮮な響きがして、そうですね、非常に楽しく撮ることができました。あまりレコーディングをしたことがないのでかなり緊張したんですけど、曲もすごい爽やかで楽しい曲だったので、楽しんで取り組めました。教授の先生方だったのでかなり緊張はしてたんですが、皆さん優しくてしっかりこう式も見ていただけるし、いろいろアドバイスもいただけたので非常に勉強になる回でした。いや、なんか自分がもちろん書いて想像してた音はあるんですけども、やっぱりそれ以上に彩り豊かに演奏者の方々が弾いてくださって、本当にこう、ね、旅立ちを祝福するような曲になってるなと自分の想像以上になってて感動しました。今回の曲では琴や尺八という日本の楽器も取り入れて曲となってますので、まあ、こうもちろんね、いろんなところに旅するものなんですけども、そういう、こう日本の風というかをこうに日本の風によってこの旅立ちとかその旅をこうことほぐ、まあ、祝福するような曲となってますので、そういう部分でもお楽しみいただけるのかなと思います。これから東京芸術大学のスタジオで録音した際の映像をご覧いただきますが、和楽器の尺八の演奏は数々の著名なミュージシャンとも共演され、世界的に活躍されている藤原道山さんにお願いをしました。ことについては数々のオーケストラとの共演により新たな協奏曲を生み続けておられる遠藤千秋さんに演奏していただきました。それではご覧ください。作曲者の平水ノエルさんにお越しいただきました。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。では簡単に自己紹介をお願いできますでしょうか。はい、私が作曲家の平水ノエルと申します。普段はクラシックや現代音楽をベースに活動しており、新しい和楽器のための作品も多く書いております。はい、ありがとうございます。ではここからいくつか質問をさせていただきたいと思います。はい。ご自身の作品が選ばれたとき、どんなお気持ちでいらっしゃいましたか？新しいブランドの象徴となるようなですね、音楽を書かせていただいて大変光栄に思っております。またですね、この私の音楽をもって皆さんの新しい旅に花を添えることができるというのはとても嬉しいことだと思いました。はい、私にまで嬉しい気持ちが伝わってきました。では続いての質問です。どのような思いで作曲されましたか？はい、今回のエアジャパンの新しいブランドコンセプト、フライソートフル、そして日本らしさということから、洋楽器と和楽器、これらが手と手を取り合い
音楽を作っていく、曲のタイトル愛というのは、ブランドのカラーであります藍色、そしてまた、人と人とがですね出会う愛だったり、そのようなことも、織り交ぜながら、タイトルとしました。ありがとうございます。たくさんの思いが込められていますね。続いての質問です。テーマである日本らしさをどのように表現されましたか？先ほども映像で見ていただいた通り、今回尺八と、お琴という和楽器を使っております。尺八はですね、風を感じるような、風の音のような、そういう音色を持っていまして、まさにこの新しい航空会社のボーディングミュージックにぴったりだというふうに考えております。尺八の藤原道山先生、そして、お琴の遠藤先生の素晴らしい演奏、そして、洋楽器の素晴らしいアンサンブルによって、この新しい日本らしさですね、伝統とそしてこの現在と出会うような新しい日本らしさを表現しております。はい、ありがとうございます。ボーディングミュージック愛が流れる機内にて皆様を温かくお迎えできることを楽しみにしております。皆さんこんにちは、ボーディングミュージックの作曲家冷水ノエルです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。いよいよ発表の日ですが、今どんなお気持ちですか？はい、この新しいプロジェクトにですね立ち会えてワクワクしております。また皆さんのこの新しい旅を、彩る、そういうお手伝いができてとても嬉しく思っております。この音楽をこれから聴く多くの方へ何かメッセージはありますか？はい、今回の曲は尺八やお琴といった日本の楽器、そして西洋の楽器を、一緒に用いてですね、皆さんの旅路をことほぐような音楽となっております。この旅立ちの希望や、また旅の思い出のお供にしていただけると幸いです。冷水ノエルさん、ありがとうございました。ありがとうございました。いかがでしたか？この動画を楽しんでいただけた方は高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次の動画、もしくはエアジャパン就航後に機内でお会いしましょう。さようなら。